おはようございます。満点発です。台風第22号は2025年令和7年10月6日午前6時、父島の南約250キロにあって北北西にゆっくりと進んでいます。中心気圧は994ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は23メートルとなっています。緑の点線の矢印で気象庁が発表した予報円の中心を示しています。それによりますと、台風第22号は進路を北西から北に変えた9日の午前3時、日本の南で非常に強い勢力になるというふうに気象庁は予想しています。そしてその後、進路を北東に変え、10日の午前3時、強い勢力を維持したまま日本の東に進むというふうに気象庁は予想しているところです。従いまして、伊豆諸島に接近する公算が大きくなっているところです。目を西側に転じていただきますと、台風第21号が6日午前6時、華南に上陸しています。中心気圧は990ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は25メートル、西北西に1時間15キロで進んでいる状況となっています。次に台風経路図をご覧いただきます。左側が気象庁発表、6日午前6時、日本時間です。右側が JTWC 発表、6日午前3時。気象庁によりますと、先ほど申し上げた通り、6日午前6時、父島の南約250キロにあって北北西にゆっくりと進んでいます。中心気圧が994ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は23メートル。そしてこれも先ほど申し上げた通り、進路を北西から北寄りに変えた9日の午前3時、日本の南で非常に強い勢力になると。中心気圧が950ヘクトパスカル、中心付近の最大風速が45メートルと予想されています。そしてその後、進路を北東に変えた10日の午前3時、強い勢力を維持したまま日本の東に達すると。従いまして、伊豆諸島にかなり接近する予想となっているところです。この予想は右側の JTWC でもほぼ同様の予想をしていることから、伊豆諸島に接近する公算が大きいというふうに考えられます。そして JTWC の 08/18Z 125ノットとありますけども、これは日本時間の9日午前3時ですが、スーパー台風に一歩及ばないですけども、125ノットまで成長するというふうに JTWC は予想しているところです。最後になります。台風第22号は2025年令和7年10月6日午前6時、父島の南約250キロにあります。そして進路を北西から北寄りに変えた9日午前3時、日本の南で非常に強い勢力になるというふうに気象庁は予想しています。その後、進路を北東に変え、10日の午前3時、強い勢力を維持したまま伊豆諸島に接近する公算が大きくなっているところです。以上です。